早慶大英語と呼ばれるやつです。で、まあ、河合塾早慶強いっていうのでおなじみですけども、日本語を使いません。ずっと英語でやる授業になりますね。合格実績はぶっちぎり。めちゃめちゃ知識やりますから、早く喋るし、いっぱい書くし、よくまとまってます。本当それは思います。河合塾バンザイ TV、わっほいわっほい、ほどだよということですね、始まりました。まさか飯田のネタをパクるとは。まあ、河合塾からね、東大に合格した飯田がやってるこの企画なんですが、はい、今回はですね、初めてじゃないですか。河合塾のテキスト開封していきますね。はい。現役と浪人生届きましたんで、そちらを開封しながらですね、自分の講座を説明していくという企画になります。今まで一度もやってきてないですね。一度も自分の講座とか宣伝したことがないんです。まあ理由はいろいろありますけど、添削依頼がめっちゃ来るので僕って。だからなるべく人が集まらないように頑張ってました。でまあ最後の年なんで、まあ、河合塾に恩返しということで、はい、CM させていただきます。いつもは浪人生の基礎シリーズって自分の担当しない講座のテキストも全部英語届いてたんですけど、今年からないんですね。自分の担当講座のやつしか来てない。あとサブテキストか、それしか来てない。じゃあまあ紹介していきたいと思います。じゃあまずは現役生からいきましょうか。 TW ですね、早慶大英語と言われるやつですね。まあ河合塾早慶強いっていうのでおなじみですけども、これが予習のテキストになりますね。で1学期っていうのは皆さん予習してきてもらってですね、長文やってきて、その後で文法作文の、これはその場で解いてもらうやつになってるんですけど、これにね英作文がついてるんですよ。和文訳がついてて、でそれを自分が見るので、あんまりたくさん人がいるとですね、すごく大変なんです、添削するのが。なんでですね、はい、あまり話してこなかったんです、いつもね。でこれ2学期になると読解もついてる演習形式になります。演習があってその後解説っていうやつになります。でもかなりボリュームとしては多いんですよ。早慶なんでやんなきゃいけないことたくさんあるし、教えなきゃいけないこと山ほどあるので、ね、本当はもっとやりたい、もっと話したいっていうのがあるので、実はその今やっててる授業チャンネルの方ですね、自分が授業しているチャンネルの方っていうのは、そこで話せないところっていうのをいっぱいやろうと思ってます。例えば和文英訳の講座もやってますけど、和文英訳にものすごい時間かけるわけにはいかないんですよ。他に教えなきゃいけないこといっぱいあるので、これ文法入ってますから、最初の方単元別のね文法を解説していったり、しかも正誤問題もあるし正序問題もあるので、なんでちょっと足らないかなっていうところを実はやってます。語源とか背景知識とかもっとやりたいですけど時間ないので、ああいう形になってます。もしかしたらだから正常英作文もちょっとやらなきゃいけないかなと思ってます。あんま話す時間ないんで、はい、これが早慶大英語ですね。そして一番難しいやつですね、河合塾の中でも高3の EX 英語 Global English と言われるやつですね。まあ、ネイティブとのチームティーチングもあったりするんですけど、僕だけが教える会っていうのは生徒たちは長文解きます。で長文を解いた後でその長文の解説で、その後に生徒たちはライティングを解きますね。自由英作やります。で自分はその和訳問題と説問を読むとき以外は日本語を使いません。ずっと英語でやる授業になりますね。だからスピーキングもいっぱいあります。あの喋らせるのがたくさん入ってますね。和訳しないんで読解もだいぶ早く進みます。なんでなるべく喋る機会を与えるって感じです。スピーキングやらせる授業なのに先生が英語喋らないってちょっとねどうかなって思うので、基本は全部英語で行う授業です。まあコメント欄とかに、いや、もう一度会話力で全然じゃ英語喋れねえじゃんとかできますけど、英語で授業できますか？あなた、トフル115点取れますか？って感じです。で、次の講になるとネイティブが出てきて、もちろんあの添削やってくれてるエリックですけど、エリックがやりますね。その前回やったそのライティングをエリックが添削してるんで、その添削に関してのコメントなんかを言って、で、その後にリスニングがありますね。ネイティブレクチャーって言ってですね、レクチャーをエリックがして、まあそれにね、このメモをこう書いたりなんだりするっていう形のレクチャーがあったりとか、まあプレゼンテーションとかスピーキングがあったりって感じです。で、それが半分で、あとの半分は文法問題とか、まあ読解問題とか、リスニング付きの問題っていう、その問題演習になりますね。で、問題演習の方は僕が解説するっていう形です。だから読解ライティングの回と、リスニング入試問題演習の回があるっていう感じですね。
で、どちらにもスピーキングは入れます、僕自身。そんな感じでやってる授業です。もうめちゃくちゃレベルが高いです。だから合格実績もめちゃめちゃ高いです。当然、英語喋る授業なんで、人はそんなにないです。もう少人数の授業なんですけど、合格実績はぶっちぎりだと思いますね。外語大とか総計上智バンバン合格しますよね。そして浪人生の方はこれですね、難関次第英語長文演習っていうやつですね。トップレベル次第英語、トップ誌っていうのと なんとか次第英語っていうのが合体したテキストになるんですよね。両方の問題が入ってる、すごいレベルの高いのとちょっと優しめっていうのが両方入ってて、校によってはチャレンジ問題ってなってるのかな、レベルの高い方が。で、自分自身は2校になってる場合はチャレンジ問題の方を扱いますね。トップ誌なんで下のレベルの方は使わないです。まあ1学期はめちゃめちゃ知識やりますから、早く喋るし、いっぱい書くし、知識をたくさんやりますね。だから去年度はやっぱりコロナで1学期から開講されなかったから、たくさん知識について喋れなくてね、すごく残念だったなと思いますね。まあ、まさに本当自分でどれだけ自習してたかっていうのが大事になったと思いますね。で、2学期になったら、まあ読み方と聞き方、まあもちろん1学期からやるんですけど、2学期になったらもっとそっちが中心になる。もう知識なかった場合どうやって戦うか、この難しい単語どうやって推測しますかとかね、そっち系が多くなると思いますね。ただもう当たり前ですけど、推測するのって基礎知識ないとできないので、だから1学期はもう知識を中心ですね。で、その得た知識をもとにどうやって戦うかみたいなのをやります。だから2学期は板書がだいぶ減りますね。かなり少なくなります。問題自体のレベルもちょっと上がるんでね、長くなるしね。あとしかも2学期の最後って問題演習になるからね、演習してさらに解説して、それ90分で終わらせなきゃいけないんで、かなり大変なんですよ。で、はい、おまけとしてね、このね、リスニングワークブックとかね、ここにつくんですよ。リスニングのやつとか、今ダウンロードだもんね。昔 CD 来てた気がする。 EX のやつも CD もうないんだ、今ダウンロードだね。で、英文法語法のサブテキストね、これ有名なやつですけど、まあだからよく参考書を使った方がいいですか、それともなんか代わりのテキストでいいですかとかって来るうちの一つはこれですね。もうこれすごい利用してる人多いし、いや、よくまとまってますよ。本当それは思います。相当詳しくいろんなことが載ってますので、そうそうそう、これね、熟語発音口語ワークブックっていうのもね、はい、来ますね。これもね、さまざまな熟語載ってますから、熟語とかね、会話表現とか載ってますし、あと発音記号とね、載ってたりするので。よくできてますよ。なんかね、ヨゼミで浪人してたから、ヨゼミっていうとなんか普通のテキストにはあんまこういうのがついてないけど、アリナレ先生の単価を取ったらこういう分厚いテキストになってて、おまけのところに書いてあるとかね、西先生の取ると書いてあるとかっていうねイメージでしたけど、まあ河合はその単価はないですけど、こういう風にまとまったものはついていますので、だこれ参照しながらやってる人もいるよね。河合塾褒めるとこですけど、河合塾っていうのはシステム考えられてますんで、ちゃんと、ね、浪人生だったらそれぞれのテキスト連動してますから、この週で文法はこれをやる、英語表現はこれをやる、構文はこれをやる、読解はこれをやるっていうのをこう連動させてますの で、さらにこれも参照できるようにしてますから、英語表現これの中のここの部分とかって書いてあったりしますからね。だから英語表現やってた時は大変だったな、みんなの添削してたから。そうだからシステムがすごくうまくできてるので、それをどう利用するかっていう感じになってると思いますね。ただ自分でちゃんと勉強しなきゃダメですからね。これはもう本当に浪人生に言いたいですけどね、授業ばっかやって全然復習しないとか予習しないとか、そんなんじゃダメですからね。これの動画が出てる次の日、明日から浪人も高校生の授業も始まるんですけども、僕の場合はまだ来週まで自分の授業ないんで、また浪人生たちにはね、そのメッセージ的なものは出したいと思いますので、別にね、見てもらえればいいんじゃないかなと思います。はい、現役生も浪人生も一生懸命勉強して頑張っていきましょう。はい、ご視聴ありがとうございました。河合塾万歳 TV、 わっほいわっほい。なんじゃそりゃ。